はい、乙女座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は2023年の後半を引っ張っていく力、下半期のテーマについて占星術とタロットでお話しさせていただきます。まず星の話なんですが、2023年の前半は結構大きな星が動いたりとかして皆さんの生活も変わった方も多かったかもしれないですね。で、後半は前半ほどの大きな動きっていうのは少ないんですが、代わりに内側の成長を促されているというか、何か自分自身の本当の自分を思い出すとかですね、感覚が変わってくるとか、環境に関係なく意識が進化する、そのきっかけが7月にあるんじゃないかなと思います。で、後半の中でちょっと押さえておきたいポイントが3つありまして、まず1つ目が7月23日から9月4日まで、この期間ですね、愛情とかお金とか価値とか社交性とか豊かさ、友情っていうものを司る金星が逆行するんですね。ですので、さっき言ったお金とか愛情とか価値っていうものがちょっとブレやすいというか、誤解が起きやすい時期になるので注意してください。ただ乙女座の皆さんにとってはこの金星っていうのは今その影響というのは少し少ないかもしれませんね。今まで自分が誰にも言わずやっていたこと、自分にとって良かれと思ってやっていたことがちょっと変更になるとか、価値が少しずれるっていうか、ちょっとこの期間は違うことに価値を置くっていうふうに、優先順位が変わるっていう程度に出るんじゃないかなと思います。そして2つ目が8月24日から9月16日まで、これもビジネスとかコミュニケーションを司る彗星が逆行しますので、一般的にはスケジュールが変更になりやすかったりとか、交通機関の乱れがあったりとか、言葉の誤解、コミュニケーションの誤解が生まれやすいんですね。メールが届いてないとか郵便が届いてないとか、そういうことも起きやすいので、さっきの金星の逆行と合わせて7月23日から9月の中旬までは全てにおいて慎重に余裕を持って行動して、誤解のないように確認をするっていうふうにしておけば問題ないと思います。で、もしかしたら乙女座の皆さんってすごく頭のいい方が多いので、もっとはっきりとあれこれ計画立てていきたいって思ってらっしゃる方もいらっしゃるかもしれないんですけど、その計画がその通りに生きにくいというか、頭の中での計画もやっぱりこうかなって思ったり、やっぱりこっち考えたらこうかなみたいな感じでちょっとごちゃごちゃしやすいので、ざっくり9月の中旬ぐらいまではそうやって揺れやすい時だったなぐらいの感覚で客観的に捉えてくださいね。はい、そして3つ目のポイントが10月15日に日食があるんですね。で、この日食は、全体的に言うと人間関係においての何か大きな気づきと進化があるんじゃないかと思うんですが、いわゆる今この動画を撮ってる目的でもあるんですけど、運勢って外側のねなんか物質社会に影響するような外側の天気予報的な運勢と内側の感覚っていうものがどう育っていくかっていう、その2つが重なって人生ってできてくると思うんですね。で、外側の流れっていうのはこの2023年乙女座さんにとってはすごく専門意識が花開くとか、もっと意識的解放があるとか、遠いところまで可能性が広がっていくよっていうすごくぐっと広がるようないい運勢の中にいるんですね。で、その中でじゃあ意識はどうなのって言ったら、すごくその自分の価値っていうものを強く意識する、そこが一番育つ分野なんですね。で、これまではその自分の感覚っていうものがしっかりあっても、それをあまり表に出さなかったり、他者から必要とされれば出しますよっていう感じだったかもしれないんですけれど、もう少し自動的にというか、やっぱり自分が思ってることでこの感覚でいく方が正しいんだなっていうような自分の中の何でしょうか、ナビゲーターがしっかりしてくるみたいな感じかもしれません。もともと乙女座の皆さんはね、しっかりされてる方多いんですけれど、もっと深い自分の感覚的なものとか、意識的なものが、周りの状況を踏まえての決断ではなく、自分の内側から湧いてくる決断みたいなものが育ってきやすいっていうふうに思ってください。それが7月、厳密に18日ぐらいから始まるよっていう形なので、気づかないでると気づかないかもしれないんですけどね。でもこの内なるその進化、目覚めっていうのも実はすごく大事なことなので、ちょっとこの動画を撮ろうかなと思ったんですね。で、
その中でもその10月の日食っていうのがその自分の内なる進化にすごく影響するみたいな時で、この時に何かお金に関したことなのか、その他者からの評価に関してのことなのか、何かその辺で大きな気づきがあるんじゃないかと思うので、ちょっとねアンテナ張って、忘れてたら仕方ないんですけど、もし思い出したら10月ってそんなこと言われてたなみたいな思い出して、ちょっと意識していただくと、何かすごく大きなヒントとして何か気づきが起こると思うので、一応お伝えしておきます。そして、星の動きを踏まえて、じゃあタロットではどうなのかっていうことなんですけど、タロットでは1ヶ月ずつの運勢を見るというよりは、もう下半期のテーマは何だっていうところでまとめて見させていただきます。お願いします。ちなみにですね、今ね火星というバイタリティが乙女座さんの中に、乙女座にいて、それ8月27日まであるので、ざっくり言うと8月末まではすごいバイタリティがあるっていう時になりますのでね。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。はい、女帝の逆、女教皇逆、ワンドエース逆、フール逆、ストレングス、ペンタクス6の逆と死神の逆、運命の輪の逆とカップ8の逆、そしてオラクルはじゃんペンタクス5ですね。はい、なるほど。はい、2023年の後半カードで見るとですね、何か克服していくっていう感じがあります。克服していく、そもそも今年のテーマってカペラノートに書いたやつでは、苦手を超えて有利な思考を養う年って、なんかちょっと分かりにくかったかもしれないんですけれども、どのようなパートナーシップにおいてね、何か真面目に取り組みますよっていう、何かそういう決意とか責任っていうものがあるのかなという感じがしたんですけど、でもそれがどれだけ自分がしんどいなとか難しいなと思ったとしても、でも運勢的にはそれを超えていけるだけの可能性があるよっていうことだったんですよね。でそれを踏まえてもやっぱり、運勢でさっき言った外側の世界では外に広がるよねっていけるよねっていう感じなんですけど、テーマとして今苦手意識を克服していくよというふうに出てるっていうことは、何かをいい意味でやめるっていうことだと思うんですね。決してそれはね崩壊とかトラブルとかっていう意味ではなく、自分の中で納得して、もういいやっていう形でそれを手放していく。なんか急にふっと肩の力が抜けたりとか、自分がこだわっていたことっていうものがふっと抜けて、すごく力が抜けた瞬間に本当の自分の力を思い出すっていう、もうこの7月のその内面の進化にぴったりなんですけどね。なんかそれが起こったら、そのごちゃごちゃした思考は関係なく、本当に自分の中にある愛に気づいたみたいな感じがあり、そして誰に認められなくても分かってもらえなくてもできることが幸せだなみたいな、ものすごいなんか達観した感じがあるんですよね。でその感覚でいくと全てが喜びであり、全てが嬉しい新しい再生だっていう形で、ちょっとトータル的な感じなんですけど、この下半期の乙女座さんのテーマとして何かを終えていくってことなんですけど、その終えていくことに執着が全くないです。全く本当はなくしたくないんだけど、でもどうしても手放さなきゃいけないんだっていうわけじゃなく、もうスパーンとスーッとぶっつり切れるわけでもなく、ふっと消えるみたいな感じでなくなって、思考を見たらそういうのもなくなって、本来の自分の力、本来持ってる自分の気質で生きていこうみたいな感じになっていくんですね。でそうなると、これまで嫌だったと思って避けていたこととか、ちょっと見ないようにしていたことっていうのにあえてもしかしたら触れていくっていうことがあるかもしれないですね。ちょっと今まで避けていたこと、後回しにしていたことをあえてやっていくっていうのがあるかもしれません。でもそれはこの2023年の後半だからこそできることっていう感じがありますけどね。
どうでしょう。ちょっと見てみますね。こんななんか素晴らしい目覚め改革、意識改革、もうみんなになったら世の中幸せですよね。すごいなと思いますけど。デビル。今までやっぱ蓋をしてたことですね。自分の中で。なんかこう自分を守るためにとか、こんななんかみっともない自分見せたくないとか思って見せなかった自分の一面だったりとか、こうちょっと避けていたこと、自分でも見ないようにしていたことっていうものを他者を通してもしかしたら気づかされたり、それがちらっと見えたりとか、他者に指摘されたりとかするのか、もう何かもうそこ見なきゃいけないよねみたいな、それ見ないと次いけないよねみたいな感じがあり、それ自分の中ではすっごいそれを見せるのを恐れているかもしれないんですけど、見せてみたらなんてことなかったみたいなね、なんてことなかったっていう感じ、むしろなんでこんなものをずっと持ってたんだろうっていうような感じになると思うので、そこは安心してください。それによって再生というね、古い自分が死んで新しくなるよっていう風になっています。なのでちょっともし今ご自身の人生とかビジネスがうまくいってるんだっていう流れの中にいる方が、せっかくうまくいってるからこのまま行こうかみたいな感じがあると思うんですけど、うまくいってるからこそ自分が今までちょっと見たくなかったなと思う部分とか、ちょっと面倒くさかったなと思う部分とか、避けていたことを克服するチャンスがあるよっていうことなんですね。ソードのクイーン逆と運命の輪とやっぱりペンタクスの4っていうのが出ているので、やはりここでも自分でちょっと隠しておきたかったことっていうものをもう出しちゃいましょうみたいな感じがあり、その出すタイミングっていうのはもう来るっていう感じがあるので、その時に手放していいよみたいな。であとなんとなくですけど、その現実世界、物質世界の中でいくとお金たくさん使うのかなとか、何かこうたくさん出資するみたいな、投資するのか出資するのかビジネスでお金かけるのか、そういうのがあるのかなと思うんですけれど、それも同じなんですよね。こう意識の中で自分が今まで隠しておきたかったこと、自分のコンプレックスとか、それも手放すっていうのは実は同じようなことなんですよ。大事なものを手放してしまう、手放したらこんなに楽だったみたいな感じがあるので、今年の2023年の後半に関しては、お金のことに関しては逆に先行投資というか出しちゃってもいいと私は思います。でそういったお金がなくなるとかどうしようとかっていう心配事は一切なく、お金がなくたって現実いくらでもやっていけるっていうか、こうこの自分がいれば何だってやっていけるみたいな感覚の方にシフトしていく、その意識の改革があると思うので、現実的にお金を出すっていう方がいらっしゃれば、もうお金とともに何を出すんですかっていう形で、もう手放しちゃうわっていう形でいく方が、なんかすがすがしく次のステージに行けるような気がします。で、こんだけしかないどうしようっていう意識でいる方にとっていう、もしそういうふうにお金のことを心配されている方がいるとしたら、それこそその不安な意識を超える練習ですよっていうふうに言われてる気がするんですね。なので一般的にこのペンタクスの5っていうのはあまり好ましくないカードと思われてると思うんですけど、このリーディングに関してはお金がないとかうんぬんとかっていうことではなくて、その苦手意識を変えていくっていうのがこの下半期のテーマなんだよっていうふうに言われているので、自分が一番怖いこととか苦手なことっていうものを変えていくんだ、手放していくんだっていう。でも全然ゼロにするとか再生とかね、不可能を可能にする力みたいなのがバンバンバーンって出てるわけなので、ぜひ意識改革して望むような人生を進んでいってください。ということでここまでにしておきます。またですね、7月単月のリーディングは準備でき次第公開したいと思いますので、少々お待ちください。はい、ということで今回も最後までご視聴ありがとうございました。ぜひいい有意義な後半をお過ごしください。ありがとうございます。失礼します。